俳優、林遣都と妻の大島優子が5日、公式サイトを通じて第一誕生を報告した。大島が所属する太田プロダクションの公式サイトで2人は、明けましておめでとうございます。この度、私たちの元に第一子が誕生いたしました、と伝え、こうして皆様にご報告することができ、大変嬉しく思います。母子どもに健康で、家族揃って新年を迎えることができました、と綴った。続けて、関係者の方々、親身にお世話してくださった先生方には感謝の気持ちでいっぱいです。これからより一層日々を大切に、引き続き精進してまいります。と決意を新たにし、一日も早く平和が訪れ、世界中の人々、幼い命が健やかな未来を歩んでいけることを心から願っています。と結んだ。二人は、NHK 連続テレビ小説、スカーレット、2019年から20年の共演から交際に発展し、2021年7月29日に結婚の発表、昨年8月に妊娠を発表した、大島は、2006年に AKB48 に第2期生として加入し、大ヒット曲、ヘビーローテーションでセンターを務めるなど、神セブンの一人として人気を集めた。2014年6月にグループを卒業し、朝ドラ、朝が来た、スカーレット、や大河ドラマ、青天を衝け、はじめ、銭の戦争、東京タラレバ娘、七人の秘書、などに多数出演し、俳優として活躍を広げている。林は、2007年に映画、バッテリーで主演デビュー、幅広い役柄をこなし、風が強く、いている、荒川アンダーザブリッジをはじめ、朝ドラ、べっぴんさん、スカーレット、大河ドラマ、イダテン東京オリンピック話などに多数出演する。